今、24、5ぐらいですね。前の無理やりミッションつけてるんで、一回ミッションがダメになったこと。当時を再現したような感じで。そうです、ハンドルもこれ89年かな。ここがさっきのコピーがあるので、はい、で、アンコピーで、でも若くない。今、24、5ぐらいですね。そうなの、この世代が好きで、どうしても欲しくて、入社した時に買いました。会社行った2年前に。すごい。そうなんですよ。なかなか見る機会がないので、結構緊張しましたね。大丈夫かなみたいな。初めてのフューチャーだから可愛いです。そうなんです。そう、買ったら2年間あんま壊れなかったから。ああ、そうですね。意外とエンジン系は全く無故障なんで、ミッションとかも取れたからね。強いね。部品新品出るし、まだ。こっちに比べるとまだ全然新しいですけど、はいはい、ね、ミッションも新品出るんで、結構気楽に乗れるところはあります。逆にフィガローは壊れる。フィガロー大きな壊れはしたことないんですけど、あの AT しかないのを無理やりミッションつけてるんで、一回ミッションがダメになったことがありました。ああ、ミッションブローか。それでなんかバラすのめんどくさいからって言って、もう一個ミッション探してもう一回付け替えて、返してください。ああ、わかりました。あ、名前白木と申します。白木さん、はい、こだわりは、全部88年9年の時に揃えてるんで。オリジナルで。そうです。すごいですね。当時を再現したような感じで、はい、そうです。ハンドルもこれ89年かな、のアストラっていう、はい、あのウッドが全く外れるんですけど、それに変えて。あ、いいですよ。はい、開けました、開けました。どうぞどうぞ。はい、ありがとうございます。はい。ハンドルが。そうなんですよ。取れるんですか、これ。これを、後ろのネジ4本外せば取れたんですね。はい。そういうことですね。シフトノブも当時のやつに変えて。あ、レノマっていう、はい、昔のやつに変えた。オーディオとかも。そうです、オーディオも。そういう感じですね。そうです、リアスピーカーとデッキはフルオーバーホールして。はい。ネジかけます。お願いします。わかりました。メーターが今故障してて全然映んないんで、はいはい、メーター以外であれば全然かけますね。はい、これですか。マフラー変えてます。ドノーマルです。ドノーマル、はい。柔らかい音ですね。さっきのダッチ、はい、キャブ車とか最近見てるんで、多分それと比べるとだいぶジェントルな音が。そうですね。で、俺直力の2リッターなんで、結構しぶきの音が上がるんで。渋いっすね。そうですね。20代で。この年代が好きで、どうしても。トランプ今、カセットが積んであって。そうなんですよ。カセットが、これ通ってたやつが、そうなんですよ。カセットがあって。で、アマショーとか。そうです、そうです。雑誌も当時のカーグラフィックとか積んでて。すごいな。これあったわ、家に。そうです、これ、これ2個積んでるんで。ほこり取り。そうです、そうです、そうです。これほこり取るやつです。とか、あとは、そうですね。フィルムカメラが。フィルムを、ここにあるんで。これとこれで。はいはい、フィルムで撮って。はい。使えるんですね。これ使えます。これ、おじいちゃんのお下がりで。まだ動くんで、で、デジタルと使い分けて、はい、流行ってますもんね、最近。そうです、最近流行りだって、最近手に入んなくて、フィルムが、期限切れフィルムを買ってきて、これもう10年ぐらい前かな、あのフィルムを買ってきて、つけてフィルムで、はい。そうなんですよ。古いので全部統一して、はい、そうなんですよ。結構こだわりました、これは。ね、いろんな部品は、やっぱ時代の流れでどうしてもドラレコはつけたんですけど、それ以外は全部こう再現してます。そうですね。一応ディスコのマハラジャに乗り付けるときにいそうだった車を再現してるんで。そうなんですよ。そうです、そうです。
ディスコを再現してます。知らんけど。そうですもう20年以上、もう30年以上前ですね、いなくなってるんで。このホイールも純正なんですか？これ社外の、あ、これは社外、これ DBS で、普通は全部シルバーなんですけど、これプリマドンナって言って、当時の特注ホイールなんですよ。で、当時の限定ホイールで、大体どうだろう、新品みんな40万ぐらいだったんです、単30万とか。これ70万ぐらいして、これ当時。めちゃくちゃ高くて、ここが24金メッキなんですよ、これ。すごいですね。で、パール塗装3層加工してあって、ちょっとデザインがあんまり残ってないんで、これも。そういうことですね。うん、たまたまヤフオク出てきたのを買って、すごい。で、ちょっとタイヤピレイの P6 にして、はい、その昔流行った仕様にしてあります。詳しい。もう好きすぎて、その時代が。そうなんですよ。全時代車好きなんですけど、せっかく乗るんだったら古いのがいいなっていうのがあって、なりました。開けられるのは、スタンバッタです。そうですね。信号待ちで声かけられたりとか、コンビニでコーヒーを奢ってもらうとか結構あるんで、ガソスタ入ったら出れないですね。あの、声かけられるんで、大体。そこがまた、旧車の面白いところかなっていうのはあるので、なんだろう、どうだろう、旧車初心者の人でも乗れるところは、ソアラとかトヨタはあるんで、マーク2もそうですけど、故障しにくいとか。そうですね、基本、エンジンがこれ、10年以上、20年ぐらいある歴史あるエンジンなんで、あの、部品はまだ出ますし、意外と安心ですよね。そうですね、安心感はありますね。もちろん車ですよね。はい。ありがとうございます。とんでもないです。ありがとうございます。これあのプロモーション用にちょっと乗ってるとこを乗ってるところを乗ってきたナンバーつけようと横乗ってくださいよ横乗ってくださいよやっぱり女の人の方がね、はい、そこに足らないよねあの心がつけちゃうはいこうですやめてつい慣れてないですか、ね、慣れてますね被写体みたいなことをやってるいいスイーツ写真とか撮られたりもしてるのでフリーランスっていうとあれですけどたまに撮られてたりするのでよければやってます慣れてるんですねありがとうございますありがとうございますフォローさせてもらいますありがとうございますありがとうございます、はい、ありがとうございます楽しみにしてますはい、待ってくださいあげますね。お願いします。僕はラーテルズモーターさん。あ、ラーテルズ。もともとこんなの。こういう時に限って。こういう時に。ああ、来た来た来た。おお。